お疲れ様です。園です。今日はステーブルディフュージョンについて解説していきたいと思います。僕だけじゃないと思うんですけど、そのラマとかランウェイとか、いろいろありますよね。でもそれも何でしょう、日進月歩でいろんなの出てくるし、いろいろアップデートするし、もう追い切れないと。で もうここいらでそろそろステーブルディフュージョンを覚えて、もう自分だけの最強の環境を構築して、もうそれでやってった方が効率いいし、どんどん積み上げていって自分のクオリティを高められるというところでやっていきたいんですけど、なんせ めちゃくちゃやる気しないんですよ。なんでとりあえず日本語化をしていきたいなと思って、で今後その各種機能についてめちゃくちゃ一気にやると超しんどいんで、めっちゃ刻んで 少しずつ特訓していきたいなと思うので、ちょっと一緒にやってくれるよっていう方がいればお付き合いください。小野さんの YouTube。じゃあまず日本語にしていくにあたって、上の方にタブがたくさんありますね。テキストとイメージ、テキストイメージとイメージとかある中で、一番右エクステンションタブを開きます。で、一つ下の段にまたタブが出てくるので、ここのアベラボを左から2個目、これを押しますと。で、下の方を見ていくと青いチェックマークが3つ並んでると思います。で、その真ん中のローカライゼーション、これを外しますと。外したら次、上のオレンジ色のロードフロンというボタンを押します。そうするとブワーッと拡張機能が出てきますので、ここで検索ボタン、検索欄があるんで、J アンダーバー JP っていうふうに打ちます。そうするとここにエクステンション、拡張機能が出てくるんで、インストール。で、これでとりあえずインストールは完了しました。じゃあ次、設定をしていくんで、さっきのタブに戻って、エクステンションの左、セッティング、押します。押したら左側にいろいろありますが、ちょっと見づらいんですが、ユーザーインターフェース、ここ押して、一番上ですね、ローカライゼーションの欄、ここのプルダウンを押すと、あれ？プルダウンを押すと、ここに JAJP っていう、さっきインストールしたのがあるんで、これを選びます。そして、アプライセッティングで、最後にその隣のボタン、リロード UI、 これを押すと日本語になりますと これだけでだいぶ違うんじゃないですか。完全に全て日本語っていうわけじゃないんですけど、ざっくりとしたところは大体日本語になってるかなと。この設定のあたり日本語なの助かりますよね。そんな感じです。じゃあ次回はこの辺の使い方とかを見ていけたらなと思います。そんな感じで、じゃあ特訓頑張りましょう じゃあ、いつもありがとうございます。もし、よろしければ、いいねとコメントと、チャンネル登録お願いします。いつもありがとうございます。